皆さんこんにちは、まなみです。今回はこちらシスターアンスマートフィットカバークッション SPF50+PA3+ をレビューしていきます。色は4色展開で、私は23号のナチュラルベージュを購入しました。他のブランドの23号のカラーと比較するとこんな感じで、明るいところでは顔が浮いている感じはそこまでありませんでしたが、暗いところだと顔だけ色が暗くて浮いていたので、21号を購入した方が良かったかなと思いました。でこちらの商品はシミ、くすみ、肌の赤み、毛穴、トラブルをカバーしてくれて、でしっとり密着、サラサラとベタつかない、ほのかに輝くツヤ肌になるそうです。であとはホワイトニングやシワ隠しもできるそうなのと、ツボクサエキスやアロエベラエキスなど肌に優しい成分がいろいろ入っているみたいです。はい、ということでここから塗っているところをご覧いただくんですが、毛穴やニキビをアップでお見せしますので、ご覧の際はご注意ください。パフは雫型で、塗る方はオレンジ色なんですが、弾力はそこまでなくて柔らかめなんですけど、これがファンデーションを良くするので、顔にのせた時に結構たくさんつくようなパフになっています。はい、それでは塗っていきます。こちらのファンデーションはツヤタイプで、液体も少し緩めなのでとても塗りやすかったです。毛穴も簡単に隠せました。ただサイトに載っているほどカバー力がものすごく高いわけではなかったです。一応パフにファンデーションを取って蓋で落として塗ったんですけど、結構量は多めにつきます。なのでどうしても厚塗り感は出やすいかなっていう印象です。最後に筆とスポンジで塗った動画があるんですけど、そちらの方がカバー力は下がったんですが薄く塗れたので、そちらもご覧いただけたらと思います。このファンデーションは落ちやすくて、指で触っても結構取れますし、私は服にもファンデーションがついてしまったのでお気をつけください。ポンポンとパフで叩くだけで綺麗に隠れました。毛穴も楽に隠せたんですけど、やっぱりどうしてもツヤタイプなので少し毛穴落ちしそうかなっていうのはあります。今のところまだ目立ってはいないんですけど、若干白くなってるかなっていう感じです。カバー力はいいですね。それで反対側も塗っていきます。こちらは大きい毛穴があるので、もしかしたら毛穴落ちするかなと思っていたんですけれども、驚いたことに毛穴落ちはありませんでした。ただファンデーションが厚くなるタイプなので、毛穴の凹凸感は少し目立つ感じがあったかなと思います。はい、ということでパウダーを塗っていきます。パウダーもいつものっていう感じなんですが、イニスフリーノースバムブラーパウダー N を使っていきます。こちら側は少し毛穴落ちしそうな感じがするので、こちら右側だけに塗っていきます。完全にマットにするためにパウダーの量は多めにのせていきました。最近気づいたんですけど、ノブのファンデーションを重ねるとすぐにマットになるんですよ。なので同じノブから出ているプレストパウダー UV ルーセントっていうのがあるんですが、これも素早くマットにしてくれるんじゃないかなと思って購入してみたいなと思っています。はい、パウダーを塗り終わりました。アップでお見せしていきます。こちら側はしっとりしているんですけれども、サラサラに仕上がりました。こちら側の頬はファンデーションを上からポンポンポンと重ねるだけで毛穴がすごく綺麗に隠れました。パウダーをのせても毛穴落ちしている感じはないですね。カバー力もまあまああるので綺麗かなと思います。鼻は若干角栓があるところは少し浮いている感じはあるんですけれども、でも毛穴は綺麗に隠れました。こちらは少しだけ毛穴のところ白くなっているので、ちょっと毛穴落ちしやすそうかなっていう印象はあるんですけれども、7時間経過した後どういう感じになっているのか見ていきたいと思います。ニキビ跡は透けてるんですけれども、結構カバーされている方だと思います。カバーされる反面、厚塗り感が出やすいファンデーションかなと思うんですけれども、結構気に入りました。これで毛穴落ちしなかったらいいんですが、7時間経った後の肌の様子を見ていきたいと思います。こちら3時間後の動画です。塗った直後よりツヤ感、テカリが出てきました。この時点でパウダーをしっかりのせた方もしっとりしてきていて、パウダーを塗った方と塗っていない方をパッと見た時のテカリ方は大して差はないと思います。ツヤタイプなので予想はしていたんですけれども、パウダーの効果がなくなるのは早かったです。こちら5時間後の動画です。
塗った直後の肌が綺麗だなと思ってテンションが上がっていたんですけど、少しよれてきてファンデーションが浮いている感じはありました。動画で見るとまだ綺麗な方だと思うんですけど、実際鏡で見るとちょっと重たい感じが増してきていました。ティッシュで押さえるともう少し綺麗な状態に戻るかなと思ったんですが、経過を見ていかないといけないので我慢しました。こちらは7時間後の動画です。カバー力は少し落ちて赤みも見えてきていました。思ったほどドロドロになってひどい崩れ方をしていたりっていうのはなかったですし、毛穴落ちもなかったのでそこは良かったです。それではメイク直しをしていきます。今回は経過を見るために7時間はメイク直しをしなかったんですけど、こまめに皮脂をティッシュで押さえた方が綺麗な状態が続くファンデーションかなと思います。ティッシュでまずは押さえていったんですけど、ファンデーションは結構取れました。上から重ねていったんですが綺麗に乗るのでメイク直しは楽かなと思います。ただもともと少し厚塗り感が出ていた上に重ねるので重たい感じにはなってしまいました。はい、メイク直しが終わりました。カバー力も戻って綺麗な状態になったかなと思います。ただメイクを落とした時に少し肌がザラザラする感じがあって角栓が育っている感じがしたので、このファンデーションを使う時はクレンジングはしっかりしないとニキビができそうだなと思いました。それではマスクを4時間ほど着用した日の動画をご覧ください。日焼け止めはアネッサのパーフェクト UV マイルドミルク A を使っていきます。塗り終わったら次にファンデーションを塗っていきます。スキンケアは特に変わっていないんですけど、この日の方がなぜかツヤ感を抑えられていて少しマットに見えますよね。ファンデーションの量の調節はこの日の方がうまくいっていて少し薄めに塗れたかなと思います。それではパウダーをのせていきます。はい、塗り終わりました。やはり塗った直後の肌はとても綺麗だなと思います。毛穴もあまり見えていませんし、ニキビの赤みは少し見えているんですが全体的に見るととても綺麗です。こちらは5時間後で4時間ほどマスクをつけていたんですけれども、崩れ方を見ると普通に崩れたかなと思います。毛穴落ちしていたりファンデーションが剥がれている部分も結構見えたので、普通から少し汚めかなとは思います。でもドロドロになるのを予想していたんですけど、そこまでではなかったので良かったです。最後に筆とスポンジを使って塗ってみました。筆はローイオンの金梅シリーズの筆を使ったんですけど、これだと薄く塗り広げられました。スポンジで塗った方は面が広いので塗りやすかったです。こちらのパフで塗る時よりはカバー力が下がったかなと思います。ただどちらも厚塗り感が出なかったので個人的には好きな仕上がりでした。赤みは見えていますが薄く密着してくれる感じがあって、私はスポンジで塗った方が早く塗れますし均等に塗りやすいので個人的には好きです。でこちら4時間後なんですけど、
パフを使った時よりも崩れたかなと思います。ツールを変えて薄く塗ったので崩れなさそうかなと思ったんですが、パウダーの量が少なかったのか暑かったからなのかわからないんですが、マスクを取ったら結構崩れていたので驚きました。前からある製品でマスク写りしないファンデとしては売り出されていないと思うので仕方がないかなっていう感じです。このファンデーションの良かった点としては、カバー力が高いところと塗り広げやすくて毛穴を隠しやすかったところ、あとはメイク直しがしやすかったところです。塗った直後の肌が少し厚塗り感はあるんですけど綺麗に見えるのでテンションが上がりました。ただツヤタイプなので仕方がないんですけど、テカりやすかったり崩れやすさはあったり、あと角栓が詰まりやすかったです。なのでクレンジングがしっかりしないといけないファンデーションだなと思います。私は次の日に肌荒れはしなかったんですけれども、口コミを見ていると肌に合わなくてニキビができたっていう方もいらっしゃったので、角栓が詰まりやすい方やニキビができやすい方は要注意かなと思います。で、私の肌だと夏用というよりは冬用で使った方が崩れ方も少なくなりそうかなと思ったので、これからの季節というよりは涼しくなってから使いたいファンデーションです。はい、それではここまでご覧くださりありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価をお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。